始まりました。今日もフルハネジスタ TV よ。はい、ということでですね、今日は皆さんにですね、僕の生い立ちの方をですね、ちょっとね、お話をしていけたらなっていうふうに思います。まあ多分ね、結構僕をその知ってる人の中とかでも、その僕がその養護施設にいたこととかをまだやっぱ知らない方とかも結構多いと思うんだよね。なので、なんでじゃあ僕がその養護施設に入ったのかとか、あとはなんで出身が京都って書いてあるのにこいつ全然関西弁じゃねえんだよって思ってる人も多分いると思うんで、そういったところもちょっとお話ししていけたらなというふうに思います。まずですね、私古原哲也、京都に、生まれます。京都のね、生まれた場所は分かりません。生まれた場所は分かんないんだけれども、おそらく左京区っていうところの北大路だったと思います。で、まあ、そこで生まれて、で、多分4歳とか、まあそのくらいにですね、まあ両親がね、離婚するんですよ。だから、それまでは僕は京都にいたんです。まずね、僕がその生まれる前に、僕のお母さんね、15の時かな、こう、お父さんと会ってるらしいんですよね。で、お父さんが多分20歳超えてんのかな、そう。あの、出会いの場所はね、ディスコらしいんだけれどもね、どうやらあの、今で言うクラブみたいなところで会った時に、お父さんは多分15だっていう風にね、思わなかったみたいな感じでね、僕どっかで聞いたことあるんですよね。で、それでお父さんとお母さんがお付き合いして、まあ僕が、まあできるんですけれども、そのできた時に、猛反対がなったらしくて、やっぱ時代が時代ですから、1986年。ね、やっぱその時代って、今でこそだってさ、ほら、14歳の母とかね、あったりとかするけど、当時の、もう15歳の母は、ちょ、さすがにやっぱ受け入れられないというか、うちのおじいちゃんとかもめちゃめちゃ僕のことやっぱ可愛がってくれましたけど、当時はやっぱり、いやと。それはもうおろせと、いう風になったらしいんですよ。駆け落ちしたらしいんですよ、どうも。ほう。しかも、京都市内で。だから京都の中で駆け落ちしたの。めちゃめちゃ近いところで。そう。それで、僕が生まれてからおじいちゃんとかに見せたみたいなね、そういう話をちょっと聞いたことがありますね。まあ僕がもう生まれて、おじいちゃん僕のこと見て、ああもうこれはもう可愛いってなって、初孫ではないけれども一応長男の子供って意味ではやっぱ初ですからね。まあそういったところでやっぱすごく可愛がってくれたみたいなことはありますけれども、で、まあ話はそれましたけれども、その後まあお父さんとお母さんはまあ僕のこと4歳くらいまでは、まあ、ずっと共働きだったのかな、いや、まあ、共働きだったのかな、なんかね、俺ね、ちっちゃい頃の記憶でね、こういうね、シャンパングラスにね、ポッキーが入ってるのめちゃめちゃ覚えてるんだよね。ってことは多分お母さんの職場とかに俺結構行ってたと思うんだよね、そういった意味では。で、いちごのポッキーだった、それもいちごのポッキーだったの覚えてる。で、僕お父さんとかにはよくね、そのパチンコとか連れてかれたのもめちゃめちゃ覚えてるね。この転がってる玉、これ何が面白いんだろうなって思いながらずっと見てた記憶もめちゃめちゃあります。そうで、お父さんとお母さんがやっぱ結局うまくいかなくて、4歳くらいの時に離婚しちゃうんだよね。お母さんに僕引き取られたんです。で、あのお父さんとお母さんが離婚して、お母さんが僕のことを東京に連れてきて、で、お母さんと2人で暮らすんだけれども、で、このまあ2人暮らししてる時にお母さんはやっぱ働きながら僕のこと育てるわけだから、夜のお仕事をねしてたんですよね。そうだから僕は無認可保育園とかにいて、で、お母さんがまあ本当に夜に僕のこと迎えに来て、僕眠いのに起こされるみたいな記憶がめちゃめちゃありますね。で、やっぱりずっとそれもやっぱ続かなくて、やっぱきつかったんでしょうね、お母さんも。うん、だってもうその出てきた時とかっていうのはお母さんまだ20歳とかそんなもんですからね。そうだから僕のことをやっぱりこれはもう育てるの無理だってことになって、多分養護施設に入れたっていうのが多分経緯かな、最初に入った経緯で。僕最初に養護施設に見学に行ったのを覚えてます。そこでもうめちゃめちゃ怖い、もうクマみたいな先生が出てくるんですけれども、もうその人とはね、もうこれからめちゃめちゃいろいろ因縁があるんですけれども、そうちょっと名前言えないんだけれども、イニシャルで言うと O クマの O クマなんだけど、あれちょっとね、この人に初っ端の僕怒られましたですね。なんで怒られたかっつったら、見学してる時にお母さんはやっぱ見学ね、施設の見学があったりだとか、やっぱりそのお話があるじゃないですか、その間に子供たち同士で遊んどけみたいな感じで、僕子供たちとかくれんぼしてたんですよ。こうそしたら子供が鬼だから普通子供が見つけに来ると思ったら、そのクマみたいな先生が僕の
のことを押し入れからも足で引きずり出して、こんなの何やってんだ、誰だお前みたいな、めっちゃ怖かったっすね。僕その先生との出会いが一番最初それですからね。とりあえずまあ僕はそこでもう、養護施設に入ることになります。その後もう1週間も経たない、いや2週間1ヶ月くらいあったのかな。最初僕養護施設入った時って一時的なもんだと思ってたんですよ。保育園とかそういう感じでも、あれ一向にこのお母さん迎えに来ないじゃんみたいな。1ヶ月2ヶ月くらいしてようやく面会に来てくれて、あ、俺これで帰れるなって思ったら、これ帰れないんですよ。そこで初めて悟るわけですね。あ、俺これからここで暮らすんだみたいな、うわマジかみたいな。俺お母さん来るまで耐えてればよかったなと思ったんだけど、そこから俺ここで暮らすんだってなって、もう地獄の日々でしたね本当に。うん、まずね、そのうちの養護施設はでっかい要は建物の中に4つのユニットに分かれてます。1つの部屋がだいたい13人くらい、部屋で、それが4つある感じで、半分要は真ん中に当直室ってのがあって、こっちが女子の、棟、こっちが男子の棟って分かれてるんですよね。そうで、この1つのユニットの中にまずちっちゃい部屋が1,2,3,4つあります。で、リビング、テレビ見る部屋があって、で、でっかい食堂があって、で、台所、お風呂、洗面所、そしてトイレが2つある。ご飯食べるときはみんな食堂で食べるんですよ。そうで、基本お菓子とかの持ち出しは禁止、部屋とかに。基本先生が常に出て2人くらいはいるんですよね。で、みんな結構ね、その養護施設に対してどう思ってるか分かんないんだけど、結構僕が言われたのは学校みたいで楽しそうみたいな。そう、いや、あのね、正直僕のイメージは楽しいじゃなくて、もうとにかく日々をどう生き抜くかの方がやっぱ強いですね、どっちかって言ったら。うん、まあ簡単に言うとね、小学校5年生くらいまでは肉食えません、まず。おう、なぜかというと上の人から全部持ってっちゃうんですよね。例えば焼肉とかあるじゃないですか。焼肉焼くこのスペースもちゃんと年齢で決められてるんですよ。例えばこうやって焼肉のさ、焼くプレートが出てますよね。で、この半分、この焼肉のこのプレートの半分が高校生がいるんですよ。で、そのこの半分のさらにこの半分、4分の1ね、この4分の1で中学生がいるんですよ。で、この4分の1の中の小学生が例えば4人いたら、4分の1の4分の1、わかる？この16分の1のこの狭いスペースで僕たちは肉を焼かなきゃいけなくて、はみ出たら誰が持って行ってもいいっていうルールなんですよ。ってことは肉をね、重ねて焼かないとね、はみ出ちゃうでしょ。でも重ねて焼いたらどうなります？ほぼ生ですよね。ってことは僕たちめちゃめちゃお腹壊すんですよ。そうやって僕たちは強くなっていったんですね、お腹壊しながら。それがね、僕たちその養護施設で育った、まあ唯一良かったことかなっていう、まあお腹が強くなったというか、その健康面ではね。だから、あれ以来お腹壊さないですね、基本は僕は。うん。病気にもならないし。そう。だから、免疫力に関してはめちゃめちゃすごかった。肉食べられなかったら肉どこで食べるのって思いません？肉はね、給食で食べるんですよ。そう。タンパク質は給食で取るっていうのが僕たちの中での暗黙のルール。そう、まあ僕の中でなんだろう、ものすごくきつかったというか、そう、思い出かな。タンパク質をとにかく給食で取るっていうことをばっかり考えてましたね。あの養護施設は基本的に、あの僕たちのところですよ、僕たちのところは喧嘩の強いやつが一番偉かったです。そう、だから逆に言うと高校生だろうが中学生だろうが喧嘩が弱かったら、その小学生が例えば強かったらするじゃないですか、その人の方が上になります。はい、だからこれすごいシステムじゃないですか。で、実力社会って言ったら実力社会ではあるんですけれども、その下克上どうやって行われるかって言ったら、みんなの見てる前で喧嘩をして勝ったらそいつより上って認められるっていう、これやばくないですか。これがうちの養護施設です。プリズンブレイクを見た時に、あ、うちの施設だなって思ったんですよ、本当に。そうで、だから出身は京都なんだけれども東京育ちっていうのは東京の養護施設にいたから。ちなみに修学旅行京都だったからね、マジでつまんなかったから。これこうだけど家あるから京都にちょいちょい帰ってるわけですよ僕は。だから京都のことちょっと知ってるわけじゃないですか。
だけど修学旅行京都じゃないですか、つまんないじゃないですかね、お寺ばっか巡って。だからみんなで金閣寺の後銀閣寺行く予定だったんですけど、銀閣寺行かなかったんですよ。銀閣寺行かないで遊んでて、でも銀閣寺行った感想を書かなきゃいけなかったんですよ。みんなに、みんなどうしようって、銀閣寺のこと分かんないからどうしようどうしようどうしようっつって、でも俺分かってるから、みんな銀じゃないって書いとけっつって、だからみんなの感想文銀じゃなかった。やばくないですかこれ。銀閣寺銀じゃなかった。お母さんはだから結局最初の方はね、結構僕のことを迎えに来てくれたり、まあ迎えとか面会とかね、お泊まりとか、例えば最初は本当にまあ1ヶ月に1回だったりだとか、まあ2ヶ月に1回来てくれたりとかしたんですけれども、まあ小学校5年生くらいになってくるとね、もう本当に半年に1回来るか来ないかで、お母さんのね、やっぱ会いたくてさ、養護施設から抜け出したのよ。もう養護施設が嫌すぎて、先生も怖いし、もう虐待でいじめすごいからさ、当時ね、お母さん武蔵小金井に住んでて、阿佐ヶ谷から武蔵小金井ってさ、多分電車賃で結構かかるんだよね。なんか公園とかに落ちてるお金とかもあって、そういうのを集めて半年くらいかかったのかな、ようやくそれで家出するんだけど、で結局お母さんね、夜中のね12時くらいまで帰ってこないんだよね。俺家出したのがね、あの学校帰ってきてからだから、多分ね3時半とか4時くらいで、そっから武蔵小金井に着いて5時から12時までもうずーっとお母さん家の扉の前で待ってたんだよね。お腹もめちゃめちゃ空いててさ、その時で、お母さんが来た時にはもう本当にもう俺も泣いたし、やだよって、もう俺帰るのやだよっつって、でお母さんに言ったんだけど、お母さんもさ、もう帰すわけにはいかないから、夜中の12時とかだから、じゃあ泊まってくっつって泊まって行って、で次の日にさ、富士屋に連れて行かれて、なんかカレー食べさせてもらったんだよね。もうそのカレーがめちゃめちゃ美味しかったの、未だに覚えてるんだけど、でそのカレーを食べて、でも今はまだね、やっちゃんを迎えに行くことができないから、その迎えに行くまでちゃんと待っててねって、そう言ってくれたのよ、その時小学校3、4年の時だけど。そうだ、その言葉を信じて、分かったよって。でもそっからもう半年とかさ、全然迎えに来なかったから、まあ結局その時めちゃめちゃ怒られたけどね、家出したの。もう家出すんの3回目とかだからさ、そう、もう毎回めちゃめちゃ怒られたけどね。でもね、あとね、お母さんはね、ゲームの次の面を見るのがすごい好きで、俺それでゲームめちゃめちゃ頑張ってた感じがあるな。なんか当時ね、ザ・グレードバトルっていう、なんか仮面ライダーとかウルトラマンとか、なんかガンダムが一緒に戦って面を進めていくみたいな、すげえ夢のようなゲームがあったんだけど、そのゲームで次の面をとにかくお母さんに見せるために寝ないでめちゃめちゃゲームしてたのも覚えてるな。いや、お母さんとの思い出もこんな感じかな。うん、まあ最終的にだからね、お母さんと僕会ったの小学校5年生が最後なんですよ。うん、で、まあ今でも覚えてんだけど、僕お母さんがね、その12月の25日から1月の5日までかな、そう、この期間俺お泊まりの期間もらってたんですよ。約だから10日間くらいですよね。そうだけど、僕1月の2日に返されることになるんですよね。え、なんでだろうってやっぱ思うじゃないですか。でもね、子供ながらにね、なんとなく分かったんですよね。多分お母さん生活苦しいんだろうなみたいな。うん、だけどやっぱりその、僕養護施設阿佐ヶ谷になったんですけれども、阿佐ヶ谷にね着いた時に、なんかやっぱ寂しいから、でもね、一応心配させないためには強がったんですけどね、一応。そう、なんか年賀状が多分届いてるかもしんないから、俺全然早く帰るの楽しみだよみたいな、お母さんをね、小5なりに気遣ったつもりではあったんですけど、なんかそんなのも多分お母さん見越してたのかな、なんかごめんねみたいな、そう言われて、そのごめんねが結構きつかったな。で、その阿佐ヶ谷に着いた時に、やっぱりお母さんとまだ離れたくないから、少しでもやっぱ時間延ばそうと思ってね、そのお母さんに、喉乾いてないんだけど、喉が乾いたって言って、そうで、駅前に声優があるんだけど、その声優の一番上でさ、自動販売機があるんだけど、そこで、まあ今でも覚えてるのは、もうつぶつぶみかんのカルピス
をもう本当に時間をかけてちょっとずつちょっとずつ飲んで、でもやっぱりいつかはね終わりは来るわけで、そしたらね、まあお母さんがじゃあ行こっかっていうわけですよ。うん。でまあお母さんと次のやっぱ約束かなんかをちょっとつけとかないとやっぱね心的に不安だから、じゃあその時ポケモンのねあの福袋っていうのがあったんですよね当時。そう、それを買っといてねってお母さんの約束だよって。そしたらうん分かった、これが最後です。お母さんとはだからもうこれ以来会ってなくて、そうだね、だから芸能界入って、まあ実は俺芸名つけてない理由は、まあ捨てられた時はなんか捨てられたってそもそも思うのに時間も結構かかったんだけど、なんかそれ受け入れないと結局前に進めないから受け入れざるを得ない時がやっぱ来んのよ 2年後くらいに。でその時はめちゃめちゃやっぱ恨むというか、なんで俺ばっかりみたいな、なんかなんでこんな辛い思いしなきゃいけないんだろうみたいなあったんだけど、でも高校入ってくらいからねやっぱその結構周りがやんちゃな子が多くって、まあ良くないかもしんないけど、やっぱ結構ねそのおろす子とかもめちゃめちゃ多かったんだよね。だからなんか俺それなんか周りでおろしてる子とか見て、なんか俺おろされなくてよかったなっていう風に思ったのが正直あって、だからなんか子供産むのってほんと大変なんだなってやっぱすごいなんかその時に初めて気づいたんだよね。それまでは全然気づかなくて、やっぱ捨てられたことに対してのね怒りとかそっちの恨みの方が強かったんだけど、だからまあ芸名変えてないのはまあだから実はそういう理由があって、まあ、お母さんに産んでくれてありがとうっていう感謝の気持ちと、俺元気にしてるんだよっていう、まあそれを伝えようかなっていうのがまあ一つあったっていうのがあるんだけどね。まあでも結局ね亡くなってたんだけどねお母さん。そう、まあでも亡くなってたって言ってもなんか正直亡くなってから1年後くらいに知ったし、俺はあんまり、亡くなった感は全然なくって正直、うん、なんかむしろ今でも生きてるじゃないけどなんだろうね、会ってないじゃん、会ってないからなんか現実味が全然ないの。だからお母さんが亡くなったよって言われても、そもそもなんか会ってなかったしどこにいるかもわからない人がいなくなったって言われても、もともといなかったし、だから俺の中では全然死んだって思ってないんだよね。今でも生きてんだよ、なんかだから全然、だからそういった意味ではすげえポジティブに捉えられてるなっていうのがまあ正直な感想かな。そうかな。だからお母さんとの思い出っていうのはね、まあ一番やっぱ濃いのはそれかな。やっぱ別れ際のお母さんにね、なんかポケモンの福袋買っといてね、うん分かったよ、これが最後だったのをめちゃめちゃ覚えてるのと、っていうまあね、簡単に僕のまあ、生い立ちを説明しましたけれども、いかがでしたでしょうか。いやー本当にね、まあ、ちょっと長くはなったんですけれども、いや本当に皆さんのねコメントなんかもね読ませていただいてます、本当にありがとうございます。まあそういうね、前もね僕言ってるんですけれども、本当にみんなのその応援コメントってめちゃめちゃ力になるんで、まあそういったコメントとかたくさん、読ませていただいてるので、ぜひねこれからも、コメントの方よろしくお願いします。そしてチャンネル登録、そして高評価の方もどうかよろしくお願いいたします。ということで以上、今日のフルハラ優しさ TV はここまで。またね、バイバーイ。チャンネル登録、そして高評価の方よろしくお願いします。